四日市の銀座通り商店街です。まあどこもそうなんですけど、まあ、銀座って言ってもなっていうまあしょうがないですね。で昔はこの横断歩道から向こう側にあるエプソンの工場に多くの人が渡って勤めてたそうです。今エプソンの工場ないんで、うん、昔の名残ですね。この横断歩道橋は何であるんだろうなと思うぐらい閑散としてます。まあ今日は、ね、12月31日っていうのがあるんですけど、でも本当にどこがっていうレベルですけどね。とりあえずここの銀座じゃなくてもうちょっともう先の方に あるお菓子屋さんがすごく美味しくて、そこはおすすめできるんですけど、あとで説明文に入れときます。ちょっとこっちの方向からだと、えらく遠いので、こちらにあるちょっと大きなのは、高天酒造さんですね。高天酒造さん、あのお酒屋さんです。造り酒屋さんですね。高天っていうあのお酒が、造り酒屋さんがあってですね、まあ、そこの本社って言えばいいかな。諏訪の方だと、真澄ですかね。真澄が一番有名なんですけど、あと大八菊とか。諏訪の方は4つぐらい、重なり屋近くにあって、ちょっといつだったかっていうのは覚えてないんですけど、コップか、マスってあの木の四角いやつを買って、で、なんか一応飲み歩きができるっていうイベントがありますね。こちらは、重要文化財を無料で公開している施設ですね。どっかやだと、そうですね、まあ、観光名所的なところでいくと、やっぱ武田信玄があるといつも出てくる諏訪姫様ですね。諏訪姫様がずっと、まあ、住まわれていたっていう、大阪観音院とかね、こっちの方じゃないですけど、こっち今通ってる通りじゃなくて、諏訪湖を挟んで反対側の方にいますね、それは。で、私はちょっと申し訳ないんだけど、よくわからないんですけど、その、絵本で、武井武雄さんっていう画家さんがいて、そのことをよくしますね。他には、そうですね、まあ、いくつか神社が、仏閣が。十五神社と呼ばれている結構大きな神社が2か所ありますね。他にも、まあ、うなぎの町って呼ばれてますね。なんでうなぎの町なのかちょっとよくわかんないですけど、確かにうなぎ屋さんが結構多いです。うん、魚がね、あんまり生魚が出して美味
まあ、山の方なんでしょうがないですけど、惜しくは、まあ、昔よりは惜しくなったみたいですけど、だから、ね、本当に昔はまあ、うなぎとかしかなかったんですね。川魚の系しかなかったんですね。あとはこの辺だと、まあ、馬刺しとか馬肉を食べたりとか、あとはもうイカで塩物をですね、塩イカっていうなんかすんごい塩漬けにされてるイカをなんかあったりとか、他にお菓子でいうとくるみを使ったものとか、あとおやきはそういうまでほどないですかね、うん、あれは野沢菜の使うんで、野沢温泉とか長野市の方ですね、山城の方が結構多いです。銀座通り商店街でした。割とあまり何もないというね。